これ日本の鹿児島県で獲れたヘビです。赤股、赤股っていうヘビで毒はないです。このヘビはかなり大きい。これは日本の、日本に3種類カラスがいて、そのうちの1種類、ハシブトガラス。頭外して、足外して、で手羽先外して、デイズ、シナモン、サンザシ、ハスの実、これは説明ができないな、ユリネ、サンショウ、ペッパー、マイタケ、おいしい。ここは食べない。ジャパニーズのキタケ、おいしい。ここは食べない。長ネギ、
春菊美味しい。春菊、舞茸、えのき、人参、オリジナル味噌、ガーリック、首ね、首、胸、胸、これが足か、手羽先で、これはだし柄、骨、
日本のヘビはちょっと細い、肉が少ないので、Cheers.